どうも、Bレジェンド鍵谷です。先日ね、スポルテックで先行販売しますよって言ったアパレルなんですけども、ちょっとそちらをね、紹介していきたいなと思います。で、こちらのアパレルは、スポルテックでもちろん先行販売するんですけれども、25日お昼からウェブの方でもね、販売の方を行っていきたいなと考えておりますので、まあ、もしスポルテックに行けない、あるいは、まあ、荷物になっちゃうなっていう方はですね、まあ、インターネットの方でお買い求めいただければいいんじゃないかなと思います。まあ、ただね、当日、スポルテックの方が、まあ、若干お値段安くなってますんで、スポルテック行かれる方は、まあ、そんなにね、荷物になるもんじゃないですから、ぜひ、まあ、そのタイミングで買っていただければいいんじゃないかなと思います。で、まあ、一つずつちょっと紹介していきましょう。これがね、僕、大体いつも僕自分で言ってるんですけど、アパレル事業部の方から、ちょっとこういう形で紹介してくれ、みたいな感じでね、テキストが送られてきたのでね、やっぱりなかなかね、もう真面目にやってるんで、なんかね、僕がいい加減なこと言うとなんか怒っちゃうみたいでね。はい、じゃあまあ書いてある通り読んでいきますよ。まずこちら。5950! そんなふざけた説明するか怒られるのかな。これね、前回紹介したんですけれども、ニューエラさん、ね、ニューエラさんと B レジェンドのコラボのキャップです。B レジェンド、ニューエラコラボキャップ。このね、ほら、シール、ね、ステッカーあるでしょ。見えない?上にニューエラって言ってね。で、ここはここに商品名、5950って書いてあるんだけど、で、ここにね、ニューエラのロゴがあって、ここに B レジェンドロゴがあってね。で、あとは中はこんな感じ。5950っていうロゴとニューエラロゴがビビビって書いてあるね。はい、こんな感じで。非常にシンプルでかっこいいです。かっこいいよね。なんかやっぱ生地もいいしね。で、ちょっとかぶってみようか。こんな感じ。よし。どういう風に被るのがいいんだこれ。もうメガネって言ってんのちょっとダセーよな。どうなんだろう。ただのおっさんにしか見えないんだけどな。いけてんのこれ。はい。まあ僕が被らなく、まあみんなが被るとかっこいいですよ。みんなが被るとね。深く被るのかな。浅く被るのか。斜めとか。わかんないよ。だから教えて。なんかこんな感じ。ピッてね。まあいいや。で、紹介しますよ。で、これはね、まず値段が、5,940円。ちょっとやっぱりニューエラさんなんで結構いい値段するんですよね。で、まあ税込みです。税込み5,940円。で、サイズの方が S サイズ7と8分の1?なんていうのかな ?7 クォーターなのかな?わかんないけど。56.8 センチ。で、M サイズ、7と8分の3が 58.7 センチ。で、L サイズ7と8分の5が 60.6 センチ。です。で、これがちなみに7と8分の3なんで、7と8分の3。真ん中の M サイズですね。M サイズ。で、僕はまあ、皆さんお察しの通り、ちょっと顔でかいで、ちょっと結構顔でかいですけれども、まあこんな単発でね、こういう風にやってて被って、まあちょうどいい感じかな。ちょっとゆとりあるけど。だけど多分ね、1個ちっちゃい。S だとちっちゃいだろうね。だけど L だったら多分でかいと思う。だから、僕ぐらいの顔の大きさって言うと、皆さんにあれ失礼かもしれないですけど、僕ぐらいの頭のデカさで、髪の毛長い人だったら L でもいいかもしれないな。はい。で、顔ちっちゃい人はもう M、S だね。S の方がいいと思います。はい。M サイズ。で、ニューエラね、まあ皆さんご存知だと思うんですけれども、ここに書いてあるのが、1954年に誕生し、MLB の公式キャップにも採用されている、ニューエラのベースボールキャップ。MLB っていうのはメジャーリーグベースボールかな、ね、メジャーリーグですね。アメリカのね、野球。で、現在スポーツでもストリートでも圧倒的な人気を誇っています。そんなニューエラと B レジェンドのコラボレーション企画第1弾。代表的なモデルである5950のフロントに立体的な B レジェンドのロゴの刺繍があしらわれています。ということでね。で、ここ、前にね、ちょっと B レジェンドポコッと出っ張った刺繍になってます。はい。まあ、こういったもの。5950ね。ニューエラさんのキャップです。そして、二つ目。920CS。こちら。こっちのキャップ。これもかわいい。ね。こんな感じ。で、これは値段が4104円。税込み。なんか中途半端だね。4104円。定価です。で、サイズはフリーサイズです。で、この後ろにね、アジャスターついてんだよね。アジャスターがついてて。で、説明は、紹介は、柔らかな被り心地が特徴のカジュアルタイプのベースボールキャップ、920CS のフロントにフラットな刺繍が施されたシンプルなデザイン、アジャスターでサイズ調整も可能です。ということでね、
まあ、ここにねちっちゃく B レジェンドって入ってて、あの男の子も可愛いと思うけど女の子も女子も可愛いんじゃないかなと思います。あとここにアジャスターついてるんでね、これでサイズこうキュキュッと詰めることもできると思います。はい、こんな感じ、もうちょっとかぶってみようか。こんな感じ、こんな感じ、走る人とかもいいだろうね。こんな感じ、はい、ということでニューエラさんかっこいいよね、ニューエラのキャップ。はい、で次が、スタンダードタンクトップ、値段が2980円です。こちらスタンダードトップ、タンクトップね、2980円で税込みです。で、コットン 93% ポリウレタン 7% ですね。で厚手で上質ながらしっかり伸びる素材を使用したスタンダードなタンクトップ、トレンドを意識した裾のラウンドカットで足長効果が期待できます。これいいね、足長効果。いわゆるマッチョタンクのような極端な露出がないため普段着としても着用可能な1枚となっています、ということでね。確かにね、あのこの切り込みがあんまりね激しくないから、あんまりもういかにもいかにもっていうようなねマッチョタンクみたいなでもないしね、後ろもこんな感じになってます。 Y タンクじゃなくてね、普通のタンクトップになってますね。はい、こんな感じで、あとその書いてあった裾の部分、裾のラウンドカットで足長効果が期待できますっていうのはこの下の部分ですね。これ分かるかな、どうしたらいいかな、こうすれば分かるかな、ここの部分がちょっとね丸くなってるでしょ、下の部分ね、ここの部分が丸くなってるから、その分、そして丸くなってるので、このカットがね、お腹の部分ちょっとこうペロンとなる感じになって、足長効果が出るっていうことですね。あの生地の裁断の仕方ですね。はい、いいと思います。タンクトップ好きにはね、タンクトップ好きには、おすすめです。そして次、ワイドアームホールタンクトップ。上代が、こちらも税込みですね、2980円です。でこちらもコットン 93% ポリウレタン 7% となっております。で、厚手で上質ながらしっかり伸びる素材を使用したタンクトップ、さっきと一緒だねアームホール袖ぐりが極端に広いカッティングが特徴です。背中のグラフィックにはトレーニーたちへのメッセージ、ステイハングリー、ステイ、オネスト、貧欲であり続けろ、実直であり続けろ、オネスト、実直、まあそうか、がデザインされていますということで、まあ、アームホール、まあこんな感じね、デザインは。後ろ、これ背中。これ背中で、これ前。こんな感じ。で、胸に B レジェンドが入ってます。で、ここに、サポーテッドバイ B レジェンドって書いてあって、ここに縦で、ステイハングリー、ステイオネストって書いてあるね。はい。っていう感じです。でこれはアームホールね、袖口がこのね部分がここがねピラッとこう開いててね、結構こうなんていうのかな、しっかりとこう体のラインが出るんじゃないかなと思います。はい、僕は多分こっち切るかな、タンクトップもいいけどね、これは僕こっち切るかな。はい、そしてあとハーフパンツね、ハーフパンツも出ます。ハーフパンツはこんな感じね、もう一般的な普通にハーフパンツですね。でここに B レジェンドロゴが入ったっていうことですね。もう本当にポリエステル 100% ですね。もう本当に涼しい感じのパンツになってます。はい、ぜひお試しください。はい、まあこんなラインナップでね、新しい、アパレルが出るんですけれども、ぜひまあ皆さんにお試しいただければいいんじゃないかなと思います。まあこのね B レジェンドのこのタンクトップとワイドアームホールタンクトップですね、ワイドアームホールタンクトップね、この2つはもう生地のもうなんだ型紙から起こしてね、もう完全にオリジナルで作ったものですので、まあそういったところもね、まあうちのデザイナーたちのこだわりが感じていただけるんじゃないかなと思います。あとまあニューエラはね本当にもうねトップブランドのニューエラですので、皆さんもうすでにねお持ちの方もたくさんいらっしゃるんじゃないかなと思うんですけれども、お試しいただければいいんじゃないかなと思います。はい、ということで、まあ、今回アパレルの紹介でした。ぜひ皆さん着用してみてください。チャンネル登録の方よろしくお願いします。あとグッドボタンぜひよろしくお願いします。で、明日からですね、明日、まあ、もう一度おさらいしますと、明日7月25日お昼から販売します。で、スポルテックの方では特別価格で販売しておりますので、ぜひ皆さんスポルテックの方にも足を運んでください。
はい、ということで、これにて終了としたいと思います。またお会いしましょう。さよなら。